フランさん、到着しました。ここでリンゴが採取できるんです。すごい、綺麗な場所。それにしても料理に使うリンゴを取るためにこんな遠くまで来るなんてすごいね。美味しい料理を作るには最高の食材を集める必要がありますから。料理って大変なんだね。普通の鍛錬をするより汗かいちゃったよ。帰ったらすぐにでもお風呂に入りたいな。え、ちょっとゴルドマリンさん、何してるの？何がですか？どうして服を脱ごうとしてるの？来て、今すぐ来て。近くの泉で汗を流そうと思って、ついじゃないよ。はあ、驚いた。驚いたって私の体型にですか？すみません、あまりに美しい体型で、すみません。確かに綺麗な体型だとは思うけど、驚いたのはそこじゃないよ。どうして急に水浴びしようと思ったの？私、汗をかくとすぐにお風呂に入りたくなって、温泉地出身だからなのかもしれません。ゴルドマリーさんって内気な人かと思ってたけど、結構大胆な人だったんだね。人は見かけによらないっていうのはゴルドマリーさんのためにある言葉かも。ゴルドマリーさん、この前のリンゴ料理はうまくいったの？はい、想像以上に美味しく作れてしまいました。でも、うまく料理が作れたのにどうして落ち込んでるの？それが食べ過ぎでちょっと太ってしまったんです。パッと見た感じは全然変わってないよ。パッと見でわからないところに肉がついてしまったのです。そうなんだ。こんな体型じゃみんなに嫌われてしまいます。そんなことでみんなは嫌ったりしないと思うけど、でもそんなに気になるなら温泉にでも入りに行ったらどう？汗をいっぱいかいたら少しは元の体型に戻るんじゃないかな。温泉なんて絶対にダメです。なんで？温泉になんて入ったらこの油断した体をみんなに見られてしまいます。ええ、もしかして泣いてるの？温泉が大好きなのにこんな状態じゃ一生温泉に入れません。でも温泉に入らないと痩せられない。この気持ちを例えるなら、服を買いに行くための服がないみたいな感じです。よくわかんないけど、ゴルドマリンさん泣かないで。じゃあ私の体型を戻すの手伝ってください。え？わかった。それでゴルドマリーさんが元気になるなら。フランさん、ありがとうございます。フランさん、フランさん、僭越ながら私美しい姿に戻りました。よかった、一緒に運動頑張ったもんね。でも、あれ？見かけは全然変わってないような。パッと見でわからないところの肉がごっそり落ちたのです。おお、ありがとうございます。フランさんは私が太っても泣いても見放さずにずっと気にかけてくれました。リンゴ採取にも運動にも付き合ってくださいました。おかげで体型が崩れても人間関係は変わらない、そう思えるようになったんです。うん、
見かけの変化で仲間を嫌わないよ。フランさん、一緒に運動してくれたお礼に私の手料理を食べませんか？本当？喜んで食べに行くよ。美味しくて健康的な料理をご用意します。この前取ったリンゴを使った料理も。わあ、きっと美味しいだろうね。とんでもないです。一流レストランと同じ程度ですよ。それって自信あるってことだよね。すみません、可愛い上に料理上手ですみません。よかった、いつものゴルドマリーさんに戻って。ゴルドマリーさんの手料理すっごく楽しみにしてるね。